サンキューは、まあ、うちの親父のことを歌ってるんですけど、歌詞の内容的にはね、はい、うん、たまたまね、この CD を一緒に作ってくれた村本っていうエンジニア、いろいろミュージシャン、もろもろやってるマルチプレイヤーがいるんですけども、で彼の家で鍋をやりましたですね鍋会をやってたんですよ。ミュージシャンとか知り合いとかはい、はい、友達とか役者とか、はいはい、そういうダンサーとかいろんな人と鍋やってる時に即興で曲を作ろうぜみたいな話になりまして、パクった、いや違う、作ろうぜ、パクってないわそう、ある意味やろうよって話になって、歌詞がちょっとなんかあったわけですよ、はいはい、誰かが書いてきた歌詞にじゃあ曲つけようかみたいなんで、もう酔っ払った勢いで、はいはい、スタジオで鍋をやりながらですね、スタジオで鍋、そうスタジオだけど、まあ鍋が出てきたんででそこでやってきた、このセンキューというこのサンキューって言ったらですね、それをはめて作ったやつをそのスタジオやったんでレコーディングしたんですよ。ポチってみんながやって押しちゃった、押してでそれをこの前作ったやつこれですよとかって言って聞き直したりとかしてて、あ、結構いいメロディーやとか、もう即興でメロディー作ってやってたんですけど、でその後にあの際のサンキューって歌あったなっていうので新しく自分で歌詞を全部書き上げましたけどね。あ、リメイクしたの？そう、リメイク、そうだね、パクッとかなんだよってリメイク、いい言葉ですね、それリメイクです。ということは、その場にいた誰もがそのサンキューのあれを権利を持ってるわけですよ。でもね、メロディー俺が作ったんですよ。でもだから、3の時の一段作ってるから、うん、これマット版のサンキュー、あ、そうですか、ね、だから違う人が同じような音がしたら、あの時できた音かもしれないとか。なるほどね、まあそうなったら、そうなったらいいですでもそれがきっかけで、うん、作った曲がサンキュー。